そしたらね、はい、今回板金修理2回目だったんですけど、はい、今回の仕上がり具合とかの感想をいただけますでしょうか。はい、100%満足しております。はいはい。全くわかりません。はい。以後気をつけます。はいはい、じゃあ、今度はね、ちょっともう板金じゃなくてね、タイヤ交換とか、車検とかでご入庫いただけたらと思いますんで、はい、はい、はい、じゃあまた今後ともよろしくお願いします。はい、はい。